え、この野球カートのボックス8000円？安っ！え、この MLB 野球カードのボックス5万円？高いなぁ。でも大谷とかレンドン欲しいしなぁ。うわ、どんなもんじゃい。うわ、どうだ、イレイズツーツーガー。2024トップスクロームブラック帰ります。いやー、待ち呼びました。ずっと開けたかったんですよ、このトップスクロームブラック。めちゃくちゃ楽しみでした、開封するのが。僕ね、地味にこのプロダクト開けるの初めてなんですよ。前から開けたかったというのもあるんですが、今回このトップスクロームブラック、山本由伸と今中翔太のサインカードが入っとるということでね、これはもう開けるしかないだろうということで、めちゃくちゃ楽しみだったんですよ、これ開封するの。もう私のね、最近の楽しみは本当このトップスクロームブラックとゴールデンウィークから始まるであろうファンザのスーパーセール、この2つしかなかったんだ。はい、開封とファンザです。皆さんはね、こんな大人になっちゃダメですよ。はい、まあそれは置いといてですね、由伸と今永狙いですよ、本当に。一応大谷のサインも入ってるんですけど、大谷ピンでは入ってなくてですね、トラウトとのデュアルサインでしか大谷は今回サイン入ってないんですよ。単体作品がございません、大谷は。共演作品しかございません、トラウトと。まあよくデュアルサインされがちですよね、大谷トラウトって。松本一かクルルギアオイと同じぐらいの頻度で共演させられますよね、大谷トラウトは。なんで本当もう日本人、もう今年からメジャー見始めましたみたいな方にも非常におすすめのボックスでございます。しかもサインが1枚必ず入ってます、このボックスは。絶対サイン入ってます、1枚。しかもこれマグモに入ってるんですよ、サインカード。なので傷つく心配もあまりないということで。マグモに入ったサインカードが1枚と、あと1パック入ってます。で、全部で4枚で、まあ、2万5000円ぐらいするんですけど、まあ、まあ、こんなもんです、トップスは。まあ、ただ、ここで、足を踏み出せるか、踏み出せないかが、ね、あなたが、トップス、キッガイになれるかどうかの、野球カード沼に、はまれるかどうかの、分岐点なんじゃないでしょうか。私はトップスにね、数年前に、金銭感覚、あー、バカになりゅー。ラメされたんで、もう安いとさえ思うんですよね、これ。マグボ入りでクロームでサイン1枚カプテル2万5000円で、シリアルが入ったパックもあって、これ安いやん、みたいな。重ね重ねですが、こういう大人には皆さんならないようにしてください。で、パックが入ってるって言ったじゃないですか。で、そのパックの中に3枚カードが入ってて、1枚シリアルカードが入ってます。まあ、それこそワンオブワンとかも出るんで、パックから開けるのが楽しみです、このボックスは。で、なんかね、あと、5ケースに、1枚しかない激レアインサートとかいうのもあるらしいんでね。いやー、でもね、今回はね、僕なんか目当てが引ける気がするんすよね。なぜなら今日は私のすぐそばにスーパースターがいてですね、そのスーパースターが見守る中の開封になるからですよ。その方、なんとこちら、エンゼルスのスーパースター、アンソニー・レンドンです。いやー、どうですか、このスーパースターですよ。2019年に3割1分9厘34本126打点 OPS1.010 という凄まじい成績を残し、ナショナルズを世界一へ導いたレンドンです。レンドンがね、今日見守ってくれてるんで、レンドンのご加護を受けて目当てのサインが引けるんじゃないかと思っております。てか、このレンドン良くないですか。最近ね、MLB の公式オンラインショップで買い物するんですけど、まあ、そこでね、 T シャツとか買うんですけど、で、見てたらレンドンの写真がなんか6ドルとかで売ってて、でもちゃんとしたやつで6ドルって安くねみたいな感じで買ったんですよ。これ良くないですか。結構お気に入りでしてね、これは非常にいい写真を手に入れたので、いつかね、ちょっとエンゼルスタジアム行ってレンドンにこれ生でサイン書いてもらおうかなと思っちゃったりしちゃったりなんかしております。なんで今日ちょっとレンドンと一緒にね、開封していこうと思いますんで、よろしくお願いいたします。さあ、まあそんな感じで今日は目当てが引ける気がするんで、大谷トラウトだの、激レアインサートだの、由伸、
今永目指して早速タイムしていきましょうか。いやーちょっと待ちわびましたよ本当に。もうねめちゃくちゃ待ちました。もう今年のね一番連動の打席の打撃スタイルぐらい待ちました。耐久姿勢です。本当にね初球から手を出すことがあんまりなくてね連動の今年も基本ねど真ん中来て見逃すんですよ。さあそしてこれちょっとクパーしたいんですけども、クパーしたら多分ねクッションがあると思うんですけども、まずねパックがありましてねクパーと、はいはいはい、こんな感じでございます。でこのクパー抜けたらパックとマグホがあって、マグホはもう当たりなんでちょっとうまいこと取り出しますよ。おいしょー、まずじゃあパックだけね取り出しましたね。この中に3枚まあカードが入っとって、でシリアルがあるんで1枚は多いボックスだとねシリアル2枚も入ってる可能性があるらしいんで、それもちょっと期待しつつね。でこれからも大谷とか今永とか吉田も出るんで、でしかも大谷はもうドジャースフォルムで出てくるんでね、楽しみでございますという感じです。さあ1枚目ヨハン・ロハス、フィリーズのルーキーカードもね普通に出るんで、まあ、ルーキーは結構出るボックスでございます。さあそしてコービン・バーンズ出ました。あでもバーンズはまだあれですね、オリオールズじゃないですね。バーンズはねもうちょっと打てる気がしないんで、もうエンゼルスの時投げないでほしいですね。で座礁でもこいつ打てる気しないんで、バーンズは禁止カードにしましょう。さあそして次ですよ。お何やらグリーンウェーブなんとかリフラクターみたいな感じじゃないですか。でこれでちょっと帽子がカブスとかドジャースとか青だと非常にこう日本人チャンスで熱いと言いますか、どこだこれは。あーまさかこれは白靴下か。大絶賛再建中のホワイトソックスですね。ホワイトソックスのでもルーキーでもないのか、右上にマークがないということは。ということは去年大谷翔平とホームラン争いを演じたルイス・ロバート・ジュニアじゃないか。あ、エロイ・ヒメネスのね。エロ姫でした、エロ姫。怪我してなかったっけ。で、99シリーズですね。99の56ということで。てか、あれですね、エロイ・ヒメネスって最初カブスだったんですね。19年に31本打ってから20本すら打ててない。てか、怪我がすげえな。去年120試合出たのが久しぶりにこう、がっつり出たみたいな感じみたいですね。まあ、怪我さえなければ20、30ぐらいは期待できるバッターということでしょうか。縁やないですよ、これ綺麗なんですよ。でまあ言わずもがなクローム系のカードなんで、このようにも美しい光沢を放っております。どうですかこのホワイトソックスの主軸とエンゼルスのスーパースターの共演ツーショット、いいんじゃないでしょうか。さあ皆さん、まあもうぶっちゃけ今の3枚あれもう前座ですわ。前説前儀クッキーなので、ね、これからが本番でございます。いやーちょっとマジで今永はね、しかもマジでほぼ出てないらしいですよ市場に。でも今永由伸聞こうもんならこれはもう歴史的な映像になるんじゃないかと思われますので、皆さん目と金玉を凝らしてじっくりご覧ください。さあこちらでございます。こちらにね当チャンネルの命運がかかっております。まず上か下かはちょっと多分こっちが上ですね。ああそうですね、こっちが上ですね。まずはヘルメッツチェックお願いします。まず青、赤でもか。なんかねえ、なんかスーパーフラクターじゃないよね。このすごい光り方を、こんなあったっけ。え、これ、え、おや？皆さんちょっと待ってください。ワンオブワンの可能性が出てきました。ワンオブワン、大谷トラウト、ワンオブワンデュアルオート。もしくは、吉信今永、ワンオブワンサイン。いや。さすがレンドン、クラッチ。ここぞで引いてくるわ。レンドン。あー、ちょっとやばいな。行きましょう。ちょっともう、レンドンと共に。悪の帝国？ヤンキースは、え、ちょっと待って、外あるよ、外だの、ジェイ・ドミンゲスだの、アンソニー・ボルピーだの、あるよ、これ、ヤンキースは熱いぜ。いやー、ヤンキースの。行きましょう、皆さん。いやー、仕事を頑張ってきてよかった。ありがとう、トップス。ありがとう、弊社、過去ブラック企業。
行きましょう。スーパーヤンキースのスーパースターじゃん、アンソニー・ボルピーの。そしてうわ、シエルは何も見えない、本当に見えない。50-17ということで、アンソニー・ボルピー今シーズン打撃絶好調、ショート男は打率3割5分近く。ボルピーとレンドンの、レンドンもねショートとか守ってた時ありましたからね。いやーいやーこれはいいよ。いや去年のルーキーなんですよ、去年のルーキー、ヤンキースのショートで、ほぼ1年通して出たんじゃないですかね。でホームランも20本打って、おすごいショートやんみたいな感じだったんですよ。まあちょっと打率はねちょっと低かったんで、OPS も6ギリぐらいだったかな。でもショートの守備はね結構うまかったんで、打撃が伸びてくればすごいぞみたいな。バッターが今シーズン打撃絶好調、周囲を走るヤンキースの1番バッターですよ、1番ショート。僕が見た時は3割5分ぐらい打ってました。ヤンキースマジずるいんですよ。今だってこの絶好調ボルピーでしょ、1番ボルピー、2番ソト、3番ジャッジで、4番以降もスタントンとかリゾとかいるんで、マジでねインチキなんですよ。それは首位だわっていう。いやーこれは嬉しいわマジで。やりました皆さん。はい、2024トップスクローンブラック開封結果このようになりました。アンソニー・ボルピーの50シリオと、しかもオンカードやりました。まあ、アンソニー・ボルピーとアンソニー・レンドンなんで、まあ、このサインカードはまあ半分レンドンのサインカードみたいなもんですね。いや素晴らしいボックスなんじゃないですかこれは。ちょっとワンオンバと紛らわしい色だったこと以外は、まあね、よく言えば日本人引きたかったですけども、ボルピーならええやん。でルーキーも出て、バーンズもヒメネスも出て、こうなんだ、ルーキーと若手とスターがこういい感じのバランスの素晴らしいボックスでしたね。いやーでもそれもこれもね、やっぱりこのレンドンが近くで見守ってくれていたおかげだと思いますので、ちょっと今度はメジャーのカード開けるとき毎回ねレンドンと一緒に開けていこうと思っております。はい、まあこんな感じでね、野球カードの開封とかね、ゲーム実況とかいろいろやっておりますのでね、レンドンの一日でも早い復帰を願っているという方はぜひね、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、本日はねアンソニースペシャルということで、約10分間ぶち抜きでお送りしてまいりました。わーわー言っております。お時間です。さよなら。